時刻は4時を回りました。繁栄軍師純英の人生好転ラジオ、ここが私のターニングポイントのお時間です。この番組は毎週素敵なゲストをお招きして、その半生を伺いながら、その方のターニングポイントでどんな出来事があり、何に気づき、どう行動したかをお聞きしています。毎回語られる人生ストーリーの中から皆様の生き方のヒントを見つけていただくことを願い、本日も番組をお届けしてまいります。この放送は短期賃貸 .com の提供でお送りいたします。それでは早速今回のゲストさんを紹介してまいりましょう。本日はスターワールド株式会社代表取締役社長の上村隆さんにお越しいただきました。隆さん、今日はよろしくお願いします。はい、こちらこそよろしくお願いします。はい、隆さんの以前、はい、スターワールドの PV、はい、見せていただいたんですけど、 あれすごい衝撃ですね。上村隆さんはですね、もう最新映像技術から大型マッピング映像まで操るイベンターである、もう、はい、映像を見ると魔術師ですね。すごいね、映像幻想的なナイトイベント、はい、まあ、演出家っていうことで、はい、いろいろご活躍なんですけど、今現在どういう活動をしているのかっていうのも含めて、はい、ちょっと自己紹介していただけると助かります。はい、はい、私今回ですね、はい、スターワールド、株式会社の、演出をしております、経営もしておりますけども、上村と言います。また今後ともよろしくお願いします。ここからすみません、純ちゃんと呼ばさせてもらっても、もちろんですよろしくお願いします。純ちゃんにも分かりやすいように、はい、説明するにはですね、はい、なかなか30分じゃ難しいんで、難しいですね。もうスーパーワープで話をしていきたいと思います。はい、で、いろんなですね、これから、沖縄を、うん、皆さんと作っていくテーマパークというものを、うん、やっていきたいという中でですね、まず生い立ちというか、私がなぜここに来たのかというところまでの簡単に説明させていただきますね。まず東京駅の赤レンガというところにですね、はい、プロジェクションマッピングを、今からもう数年前になりますけども、はい、当時はまだそんなに光源明るくなかったんですけども、はいはい、日本で初めてプロジェクションマッピングをしたところが実は東京駅なんですよ。お、そうなんですね。はい、純ちゃんにも初めて話すんですけどね、はい、その東京駅で一番最初にプロジェクションマッピングをした時にですね、うん、実は、警備員も30人体制でやってたんですけども、はい、あまりにも皆さん衝撃が強くてですね、はい、あれやあれやと人が集まりすぎて、はい、駅のホームまで人が動けなくなってしまいましてホームまでって、じゃあ電車降りて上がってこれないってことですか。そうそうそうです。いやいやいや、こうすごいですね。そして10分で中止させられてですね、はい、それから1年間、はい、絶対やらせないということもありまして、衝撃な、はい、プロジェクトのデビューが1年遅れたっていうのもあるんですけども、その間にですね、はい、また、プロジェクションマッピングの技術も1年間かけていろんなことができるようになりまして、うん、逆にいい1年だったなという、デビューでした。はい、でその時にですね、私はフジテレビの方で支持事業部の方にも所属しておりましたので、その当時ですか、はいはい、そういった技術も使いつつ、うん、あとパナソニックさんとの、出会いもありまして、はい、1年後に開催した時の、機材はパナソニックさんの、はい、プロジェクターを使わさせていただいてですね、一番最初全国的に放送された東京駅の、はい、プロジェクションマッピングっていうものが実は私にとっては2回目なんですけども、デビューというふうに、飾らせていただきました。これ2回目はもう独立してからということでしたっけ。はい、その通りです。はい、でこれ1回目を、まあ、なんだろう、すごく衝撃的な、はい、映像で周りがね、足が止まって、それですごく混雑して10分ほどで終わらせてしまったと、お前もう会社辞めろあ、会社から見られたんですけど何やってんだと、まあ、そういったのもありまして、2回目は独立したというのもあるんですけども、それはご自身で、まあ、責任を取れる立場になるかと、はい、もう私が全て
ございましたということで、独立してですね、はい、当時お金もなかったんで、プロジェクターというものはやっぱり1台何千万というふうなお金をするんですよ、はいはい、でパナソニックさんが、はい、じゃあこれちょっと技術で使ってみないかということで、独立したばっかりだったんで、はい、まずお金もありません、うん、その中で、機械を、貸していただいてですね、盛大にできたっていうのが本当に良かったなと今思えば、ありがたい話です、うん、はい、でこれ2回目の時はどうでした？1回目の失敗を踏まえてされたと思うんですけど、はい、やはりお客さんはですね、はい、新しいもの好きというか、はい、メディアはすごく情報を捉えるのが早かったので、はい、たくさんの人が見に来ていただきました。だけど安全にやれるようにちゃんとできましたので、はい、最後まで見ていただいて、それが全国ニュースにもなってですね、はい、それからどんなもんだっていうふうに皆さんから問い合わせもあってですね、今日の私の形を、一番最初の原石です。なるほど、はい、東京駅がスタートで、はい、そうです。でこれじゃあパナソニックさんからも技術提供、はい、機材の提供も受けて、はい、で日本に入ってきた最新の技術を使って、はい、されるじゃないですか、はい、でその時にはもう独立されてると。で、はい、独立してもじゃあ前途洋々っていうかすごくスムーズに、スタートしたように感じるんですけど、はい、どうでした実際に。純ちゃんね、それがね、はい、もう首くぐる寸前ぐらいそんなにいたんですかのやっぱりそのなんて言いますかね、その当時というものは、はい、今はスマホとかでいろんなもの作ったりとかできますけども、うん、パソコンを使ってものを作るっていうのが、はい、まだ全盛期だったんですよね、はい、ですのでインターネットで、まあ、Google 先生って今言いますけども、はい、調べることとかもなかなかできない状態、何かやるとすぐ重たくなって動かなくなる状態の時でしたので、はい、すごく全ての機材が高額だったんですよね、うん、ですのでなかなか一人の、演出家だけで、できたっていうのがまず無理でですね、はい、それなりの、機械が揃わないとできない状態で、はい、作っちゃ重たくなって要はフリーズして、はい、また作っちゃフリーズしてっていうことでなかなか最後までいけないほど、もうこれダメだなっていうのを何回も味わってですね、機材ですごく辛い思いをしました。なるほど、はい、でそれを継続されてきたんですか、はい、ですね、はい、やはり、機械をじゃあ1台じゃなくて2台かまよか、はい、3台かまよかというふうなやり方でですね、はい、やり方をこう重ね重ねして、うん、なんとか自分のやりたいことを、貫きたいなというのもありまして、うん、はい、その時は頑張ってできました。ですので、うん、もう全然融資もできない、していただけれない、はい、また新しいものですので、うん、銀行特に取り合ってくれないでしょう、ね、そうですね、前例がないっていうことで、はい、あれですもんね、簡単に映画を映すんですって言えばよかったんですけども、はい、その時に、はい、プロジェクションマッピングっていうのは新しい言葉を入れてきましたんで銀行からすればお前アホかっていう世界だったんですよ、ね、なんだそれみたいな感じ。もうその時 の僕の悔しさというか、君は何がやりたいんだ、はい、映画を映したいだけだろうって、はい、そう言えばよかったですね。銀行さんが分かるキーワードで話すってことですね、はい、今ではなんとなくこうプロジェクションマッピングって言えば、あ、映画とは違うんだなという認識がありますけども、はい、もう当時はもう全然本当にもう失敗でした。なるほど、はい、じゃあ資金繰りも苦しい中、はい、やっぱり高い機材を使ってそのイベントっていうのは、はい、継続ってすごく苦しいように感じるんですけど、はい、の中でですね、うん、テーマパークとの出会いもありまして、はい、テーマパークの方でいろんな演出、私のやる演出のアイデアを、はい、当時の社長が買っていただいてですね、本当面白いなと、はい、ちょっと働いてみないかということで、そこでいろんなことを学びながら、はい、人を集めるということもさせていただきながらですね、あと花火という集客っていうものがものすごいっていうことを、はい、若い時から知ってたんですけども、はい、
ここをうまくエンターテインメントに取り入れて、はあ、やろうじゃないかということで、うん、まあ、15年ぐらい前から着実にこう、まあ、苦労というか、うん、こう重ねながらでも皆さんを喜ばす仕事というものに、はい、携われて本当に今が良かったなというところまで来ましたけども、はい、まだまだなんですけどもね、でもこの、テーマパークっていうと関西の方ですごい有名な、そうです、あちらの方ですかね、はい、名前はちょっと出せないですけど、そうですね、うん、今 沖縄で、はい、まあ、盛岡 市も、はい、沖縄の活性化というのにやっております、はい、で私もですね、はい、ちょっと沖縄に活性化持っていきたいなと。活性化、活性化です。あ、活性化、あ、はいはいはい、地域活性ということですね、地域活性ですね、はい、うん、2つの全然違うチームになりますけども、はい、同じように沖縄を、愛する気持ちで、うん、盛り上げていこうと、うん、ので皆さん今ラジオをお聞きの皆さんもそうなんですけども、うん、沖縄変わりますよこれから、って僕は宣言できます。なるほど、はい、どういうふうに変えていこうと思ってるんですか。はい、私はですね、はい、まず、皆さんが、うん、高い高額なお金を払って、うん、来ていただくような、うん、テーマパークは作りません。なるほど、はい、やはり地元の人たちがちょっとでもお金ができるように、はい、例えばそのイベントではフリーマーケットがあったりとかですね、はい、地域住民の方がちょっとでもお金にできるようなものも作りつつ、特に東京大阪とか、はい、本土の方から、うん、お客さんに来ていただいて、はい、その中でテーマパークも自分たちで作ったテーマパーク、自分たちで作ったテーマパークですか、うん、これ言っていいのかどうかっていうのがまだちょっと難しいんですけども、はい、純ちゃんここまでのここだけでいいですか。はい、ここだけで、はい、ね、ここだけじゃ多分止まらないそうですね、ギネスはい沖縄に持ってきます。ギネス記録のギネスですか、はい、はいはいはい、世界のギネスです。ほう、これを沖縄に作ります。へ、はい、それもですね、はい、2年後に行われる、うん、沖縄市の、はい、総合運動公園、はい、バスケットボールの今会場を作ってるところですね、やってますね、はい、ここをの、うん、会場すべてを使いまして、はい、ちょっとした光のギネスを作ります、はい、大阪の方でですね、私ギネスの方をツリーを作ったという実績もございまして、ギネスの登録の仕方っていうのを実は知ってるんですよ、ね、どうやればできるかっていうところのノウハウがありますんで、はい、これを使いまして、うん、沖縄にギネスを作りたいと思います、うん、光を使ったギネス、その通りです。なんかこれイルミネーションみたいな感じですか、はい、いやもうイルミネーションでギネスって取れると思います。わかんないですギネス取れないです、取れないですね。あ、そうなんですね、もっと皆さんがこう来ていただいて、もう地元の人も圧倒するものを作らさせていただきます。で今ですね、こちらの方の支配人とも話しさせていただいて、はい、あと電人知事とも実はこの話させていただいてですね、はい、それは面白いと、日本中からこれ見に来るなっていうものなんですよ。で今聞いてる人はこれはビジネスチャンスだと思ってください。一番最初にこれ聞けるということは一番最初に乗れるという話ですので、一攫千金あるかもしれません。ですね、これからのこの3年間、うん、沖縄はどんどん変わっていくと思います。はい、その人の流れも含めてってことですよね。その通りです、はい、で高橋さんのお話、ね、させていただいてすごい面白いなっていうのはやっぱり大きい、例えば企業さんだったり、イベントというかその施設がドンってくると、はい、やっぱりそこの施設だけがすごく、ね、潤って、はい、で周囲の方は、うん、なんだろう、閑散としていく、うん、はい、通りにもね本当はそれで活性化するかなと思ったらもうその中で買い物をして全てお金を落として帰りではもうほぼほぼお金を落とさないんで、だけど、高橋さんのおっしゃる企画だとかイベントっていうのがすごく面白いなっていうのはその地域の人にも参加していただいて、はい、で地元の活性化っていうのがベースにあるんで、はい、すごくやっぱり何だろう
大きいお金がドンと落ちるんじゃないで、みんなで潤っていこうねっていうね、そうですね、その、はい、なんだろう、気持ちがですねすごくあったかくてですね、でやっぱり行政も動くのも、はい、そこがねやっぱり大きいのかなって思うんですけど、ご自身がこうやって、まあ、会社を経営してて、はい、通常だったらあの自分の会社だけの利益とか、まあ、そのイベントの成功だけがあのメインになってきがちだと思うんですけど、はい、そのベースにあるっていうのは何なんですか？純ちゃん、はい、本当にいいとこ聞いてくれました。ありがとうございます。私ですね、はい、いつもあのスポンサーから、はい、もうお前やめろというぐらいお金を使ってしまうんですね。そうなんです。会社の利益ほとんど出したことない、もう会社の要は経営者としてはお前失格だと、うんうん、何こんなに使ってんだとあのこの前違うあの番組でも話したんですけども、はい、あの野外であるイベントでは、はい、女子トイレをきれいにしてあげたいと、うんうん、はい、ウォシュレット当然おで、もう水道管まで引いてですね、はい、イベントやったところが普通100万ぐらいで終わるところがですね、はい、まあ、そういった水道の配管工事とか、うんうん、あの女性をこうきれいに保てるようにするための化粧室を作ったりとかして、はい、その3倍ぐらいのお金をかけてしまったんですね、はい、本当はその2倍ぐらいが売り上げだったんですけども足出ちゃったんですけど、そうですね、本当に怒られながらですね、あのやっていってるんですけども、うん、僕はそれでもいいと思うんですよ、うんうん、ですのであの皆さんが喜んでいただけれるように、うんうん、で不愉快な思いを絶対しないように持っていくのが僕イベンターとしての一番の基礎だと思ってるんですよ、ね、ですね、あのお金運動は貧乏ですですけど、まあ、デニー知事が協力していただいたりとかですね、うん、はい、あのこの宜野湾のラジオの皆さんが協力していただいたりとか、はい、一番はこの沖縄の住民が、うん、潤えるように、はい、形を持っていければ最高の僕はあの演出家になれると自分で思っております。なるほど、はい、その辺のねやっぱり、うん、なんだろう、あの他の、まあ、演出家の方とか、うん、あと起業家の方の話とはまた全然違う視点であのいろんなことを見られてるなと思うんですけど、そうですね、うん、あのやっぱりそういうスタンスがあるから、まあ、あの多くの人がそれに魅了されて参加したりとか、はい、でそのイベントでっていうその施設も含めて成功に導かれてると思うんですが、あのこれがねあの企業のベースになって、はい、どんどん発展されてるってことなんですが、はい、一旦ここでですね CM を入れさせていただいて、じゃあ、はい、上丸さんがあの今後やっていきたいことをもうちょっと CM の後ちょっとお聞かせください、はい。民泊運営できなくなったお部屋の集客、空室対策でお困りの物件オーナー様に朗報です。今あるお部屋を家具家電付きのマンスリー物件として活用するために集客のお手伝いをいたします。詳しくは短期賃貸 .com で検索。あなたの広告、街中で大きく宣伝してみませんか？伊佐交差点近くの大型ビジョンデジタルサイネージなら、交通量の多い国道58号線沿いで PR に最適です。毎月1万円から掲載可能。広告内容も幅広く対応しています。お問い合わせは 934-1111 クレド株式会社まで。軽自動車の時代、軽がマントイビンド、長浜モーター、鈴木の新型ソリオか、軽がヤッシャイビンド、長浜モーター、宜野湾中古車街道ど真ん中、黄色い建物が目印、軽自動車のスーパー長浜モーター。繁栄軍師純英の人生好転ラジオ後半です。前半ではですね、高橋さんがこのなんだろう、思いが強すぎてちょっと儲けを減らしてしまうほど、来てくださる方への喜びにすごくねフォーカスしてお仕事をされてるってことなんですが、はい、今後やっていきたいこと、はい、イベントって何かあります？はい、ですね、はい、やはり、首里城がちょっと悲しいことに、はい、火災になってですね、はい、皆さんの希望のシンボルであったこの首里城を再建するためにいろんなプロジェクトが今立ち上がっております。はい、実は私ですねこの首里城に導かれまして、この沖縄の地を踏んだというのもあります。はい、これを早く再建できるように、うん、またですね首里城には
建築物だけじゃないんですよね。ほう、石というものがあるんですよ。石垣ですね、はい、私はここに、精霊を呼びたいと思います。プロジェクションマッピングで顔を作りまして、石が語ってくれるんですよね、この歴史を。もうスクリーンになるわけですか。そうです、はい、すごい。でも純ちゃんもその場所に行って何年に何があったかっていうのもこう勉強できるところを石が教えてくれる。いや、いいっすね、うん、僕ちょっと首里城近くなんでよく散歩行くんですよ、首里城の方は。はい、ぜひその散歩コースにですね、はい、精霊が宿って、いや夜はなんかこうもう怖くないですよ、はい、怖くない、精霊ですから、はい、守ってくれる神様が、なるほど、宿る首里城を。ぜひさ、この全てが出来上がるまでには、うん、ずっとそういう意思もね、語る場所に持っていきたいな。いや、すごいっすね、はい、これ多分この普通にこの映し出すっていう、の技術的なものっていうのは他の方でもできると思うんですけど、はい、これまでのいろんな施設だとかイベントで成功させてきた上村さんという演出家、ね、の作り出す世界っていうのは僕すごい見てみたいですね。ありがとうございます。 3D マッピングですので、はい、顔がニョキニョキって出てくるんですね。おお、そうなんですか、うん、石からゴゴゴゴという音が出て、お、私この前の某他の、番組でも話させていただいたんですけども、はい、デジタル花火に煙と火薬の匂いまで作る、はい、わ、すごい本格的ですね。ですね、ですね、石からその顔が出てくる時の音、地響き、そういったものも作り出してですね、ゴゴゴゴと出てきて、なんだと言えるような、うん、でそこからですね、この首里城の歴史も話しつつ、うん、未来も、君たちには未来があるんだよと、うん、いうことも教えつつですね、ぜひこの首里城がどんどん変わっていく姿を観光客皆さんに毎年毎月見ていただきたいというのをプランで考えております。お、はい、すごい、これだけでもすごいんですけど、この沖縄市の方とも絡んでなんかされるんですよね。はい、これからですけども、はい、こういったセットプランをですね、うん、デニ知事の方にも、はい、話を聞いていただいております、うん、で、石を壊すことなく、うん、石に映像を映すだけですので、はい、それとナイトイベントですので、うん、夜それを見るために宿泊しますよね、うん、はい、もうその日で帰るというのをやめてもらいたいと、うん、いくら格安航空だって言っても、うん、ちょっと待てと、はい、うん、泊まれと一日で夜しか僕はやりませんので、はい、なるほど、夜飛行機飛びませんので、はい、泊まらなきゃいけない。いや、面白いですね、これ経済効果すごいですね。そうです、はい、をちょっと考えてまして、はい、夜のナイトイベントが首里城でできればなというふうに考えて、はい、今プランを立てていっております。なるほど、はい、これすごい楽しみですね、はい、であともう一つちょっとお時間少ないんですけど、はい、バスケのイベントにも関わっていかれるということで、はいはい、あれ何でした、ちょっと先ほど CM の間で聞いたら、はい、なんか立体映像、僕ね、ぜひこの番組を聞いてる方は見ていただきたいんですけど、はいはいはい、このクジラが体育館の中ザラーンって飛ぶ、はいはい、あれを沖縄市の方でも、はい、NBA の、はい、試合の、間の休憩の間に立体映像を映します。こう実際あった映像をそのコートにもう一度再現させて、ゴールシュートのところを、はい、VTR という形で見せてですね、この休憩の間を楽しんでいただく。すごい、この映像も本当未来の世界を、直にね、はい、見ることができるっていう機会はなかなかないと思うので、これはもう全て沖縄ですから、はい、ぜひバスケはもう沖縄の聖地っていう風に、はい、食いつけるところもありますし、はい、これから世界の大会がありますので、はい、そのハイライトをですね、はい、例えばフィリピンであったゴールシュートのところを、はい、この沖縄で見えるようにしたりとかですね、うわ、すごい、そういったものもできるようにして、はい、もうこのバスケ、はい、うん、いやー、というものをこれから戦略として持っておりますので、なるほど、
でもこれからもあれですね、沖縄との関わりがすごく深くなってくると思うんですけど、はい、はい、いろいろねお話聞きたいんですけども、あっという間のお時間になってしまいました。申し訳ないです。このね、もし沖縄滞在の時間に機会があれば、まあビハインドストーリーの方でもいろいろ深い思いを聞かせていただけたらなと思います。またジョーちゃん呼んでくれますか？ぜひぜひ、はいはい、よろしくお願いします。はい、で本日のゲストはスターワールド株式会社代表の上村隆さんでした。これからのご活躍を応援しています。はい、今日はありがとうございました。はい、今後ともよろしくお願いします。はい、はい、ということで本日のゲスト上村社長のお話はいかがでしたでしょうか。本日の内容はですね、また YouTube 専用チャンネルの概要欄にも、この PV の、URL とか上村社長につながる情報を貼っておきますので、ぜひぜひそちらの方からたどってご覧ください。YouTube の方では繁栄軍師で検索されると、ヒットしますのでよろしくお願いします。この番組は短期賃貸 .com の提供でお送りいたしました。来週も素敵なゲストさんと一緒にお会いしましょう。さようなら。